にしぶいのに高揚化できた人は基礎体力が増えます。闇の豪華に抱かれて眠れ。はいどうも、最近ずっと体調不良でちょっと死んでた男カイトでーす。ちょっと更新頻度が最近また落ちてしまってお待たせしてすいませんでした。だんだん回復傾向には向かっているんですが、現在みかん2個食べたら胃もたれで終わった。ていうことで今回ネットでバズった猫ミームの面白動画はツッコミどころ満載だった新作です。この動画が一瞬でもいいなと感じたら高揚化の方だけよろしくお願いいたします。それではどうぞ。猫ミーム本家の猫やないかい。悲しそうな猫がいないと違和感を感じるな。いや少なくともクールではなかったよ。あと男子校あるあるみたいな性格。いやすごい妄想するじゃん。いや車跳ね飛ばして投稿してきた。体じゃなくてメンタル強くなりすぎ。すごいポジティブシンキング。そしてここでしか使えなさそうな本田圭佑。いや絶対クールキャラではないね。筋トレした後の米津さん出てきちゃった。初日から自己紹介起きちゃった。ミュージカル映画の冒頭みたいだね。で、女子受けが嘘で塗り固められそう。それ後々苦しくなってくるやつだから。結局宿題全部やらないんかい。あと現地でやらせるタイプの宿題っぽいやつ、これたまに逆パターンもあるよね。いや学校絶対嫌いなタイプじゃん。これ毎日思ってるパターン。いや就寝時間めちゃくちゃ早いな。面白いけど心配が勝つわ。は？は？は？学校界の謎の門番誕生。この時のリアル陽キャの心情を教えて。例えば君が傷ついて相手に中指ぶち。いや後半だいぶ怪しくなってきてたね。もう犬ミームやないかい。いやカオス焼肉になってるからマイペースな人間ばっかだね。許容量の限界突破しちゃってる。なんで追い肉したの？そのうち体にガタきそう。急すぎたリアルフェイスがイメージ強かったです。目を閉じずに最後まで生きるということですね。
今も流れてますね。いや、学校での授業形態どうなっとんねん。最後に感謝は滝修行してたし。過酷すぎた現実、日本の税金高いのだけ超共感です。予想通りすぎた結末、小学生の頃墨汁飲むくらいあかん。そこちゃんと仕事意識の方が高いのね。気持ち的には応援もしてあげたい。やめることのできない地獄の連鎖。結局そのバイトで長期間働くやつね。ハピーハッピーハッピーチャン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 、ハピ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 。本気より本気でできちゃった。まさかの先に元ネタがあったとは。いや、なんだこののろけ話。は？深夜の時ほどされがちなイメージ、これ年賀されて嬉しい層もいるよね。は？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 いや、嫁さんの圧力怖すぎるって。あと破片猫出てくるの珍しい。はは、はは、いつか図工の時間に工作に使うかも。夫婦揃っておいたらタワーできるね。いや、これヌーミームやないかい。